ロハー、チャチンコ東京の千秋です。今日はこれに挑戦しようと思って多摩川、ここは多摩川、多摩川まで来ました。ニューバランスの見て、ちょっとオレンジなのキラがバイカラーで可愛い新しい靴を履いて、1マイル 1.6 キロにチャレンジしていきたいと思います。これはオンラインで皆さんと戦えるというか、タイムを競える、オンラインの大会みたいになってるので、もういつでも6月14日までにここでもう朝来たり夜来たりしても、ここで走ってタイムを残すと私と競えたり、もっと速い人と競えたり、なんなら神野くんと競えたりもするので、皆さんもやってみてください。これから 1.6 キロ走るんですけど、さっき直して結構長かったのね。だから楽しもうと思います。私はいいよいいよ、チャチンここリラックスしていこう。いやいや、何分ですか？素晴らしい4分3秒ペース。はい、1マイル 1.6 キロが終わりました。いやー長い、なんかめっちゃ長かった。最後の直線とかね、なんかあんな長いんすかってくらい長かったわ。まあ、結果はね、約4分ペース、4分4のペースで6分31でした。15位とかでした今。まあどんどんね早い人出てきちゃうからあれだけど、私もっといけちゃうかもとか、私何位だろうってなった人はぜひぜひ、ここ二子玉川駅が最寄りです。まあ、これね多分調べれば出てくると思うので、ぜひ調べて挑戦をしてみてください。別に佐野千秋じゃなくていい、挑戦するのは。もっと早い人でもいい。そう、この前コラボしたカロさんとかヨシキさんとか、ヨシキさんにコラボしてないか、 PKD の人たちとか森川千秋さんとかも走ったりするので、ぜひ皆さん走ってみてはいかがでしょうか。こうやってね大会がね全然ない時にオンラインでみんなとタイムで競えるって感じなのがすごいいいなって思いました。しかし 1.6 キロ割と長いぞ、気をつけろ今日は玉川 FKT で走ってみたの動画を最後まで見ていただきありがとうございました。チャンネル登録、コメント、高評価お待ちしております。それでは次の動画でお会いしましょう。グッバーイ。